どうしてんのマロッピー。また。うんうん。さあ、こんだけ甘えてる状態でマロは来るかな。マロー、マロおいで。来ねえ。マロおいで。んにゃんうにゃん。モピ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 来たの。いつでもパパが呼べば来るの。モピモピピチピチピチ。マロッピーが来るかと思ったらモーピーでしたね。ねえ、倒れましたね。モーピー最近出番なかったからいっか。今日はモピーがメインだね。じゃあ私なんかぶっちゃけるとモピーいつでも取れちゃうんだよね。ねえモピー。モピーパパが呼んだらいつでも来るもんね、本当にね。寝るとき以外な。寝るときだけ来ないもんね、モピー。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 モピモピ。モピモピ。ニョキ。ニョキ。んこれはショート行き決定だな。やめてくださいね。倒さないでくださいね。ねもっぴー。
なんか音がする。モピーモピー嫌がっている。カメラにスリスリするにはめっちゃモピー危ないでしょ。モピーモピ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 。避けてんのか喜んでんのか分かんねえな。これ喜んでるね。耳までやってほしいってこと？耳を当ててくるんだけど、これやるとよいしょ。モビモビうにゃーんかわいい。モピーパパが立つとなぜかついてくる。モピモピオでございますね。モピんうんモピーよいしょ。じゃあねモピ寝てる。あれマロはどこ行ったんだろう。よいしょ。ママあれママおいでー。うわびっくりした。いつの間にお前来たんだ。音がなかった。音がなかった。早い。本当にびっくりした。もっち早いね。もっちゴロゴロ聞かせたって。もっちというわけで結局呼べば来るのはもっちでした。はい、マロピはずっとここにいたようでした。